シャーロの日本語ポッドキャスト。そう、君が僕の運命の人だ。こんばんは、シャーロです。皆さんは結婚したいと思ってますか？結婚に対する僕の考えは、今度また別の動画で話していきたいと思うのですが、今回は日本人と結婚したい、結婚するために大切なことというテーマで話していきたいと思います。まあ、僕は結婚していないんですけどね。結婚していないことを日本語で、独身と言います。そう、僕は独身です。あなたは日本人と結婚したいですか？もし、全く興味がないという方は、今すぐブラウザバックしてください。今すぐな。半分冗談です。日本人と結婚したいと思っている方、それはなぜでしょうか？ぜひコメント欄に書いてみてください。ただただ興味があるので、聞いてみたいです。で、今回は、外国人が日本人と結婚するために大切なことを勝手に考えてみたので、勝手にシェアさせていただきますね。あなたが思っているより、結婚の難易度が高いと思うので、覚悟して聞いてください。僕が日本人と結婚するために大切だと思うことは4つあるんですけど、1つ目は、良い会話をすることです。良い会話ってなんぞや、って感じなんですけど、これは前回の動画でたくさん解説しました。これを見れば、かなり会話が上手くなると思います。僕が思っている、会話が上手い人っていうのは、相手が話してて心地よいと感じさせる人のことです。では、二つ目。で、ちょっと待った。短すぎるので、ちょっとだけ補足しますね。日本人と話しているとき、名前をちょくちょく呼んであげてください。ちょくちょくというのは、頻繁にという意味なんですけど、会話の中で数回だけで大丈夫です。呼びすぎると変なので。例えば、アニメを見るのが結構好きなんです。あ、アニメ結構見るんだ。最近は何見てるの？という会話があったとしましょう。ここで、名前を最初につけてあげます。あ、かなちゃん、アニメ結構見るんだ。最近は何見てるの？あ、こうすけくん、アニメ結構見るんだ。最近は何見てるの？こんな感じですね。人ってやっぱり、自分の名前を呼ばれると嬉しいんです。なので、日本人と話すときは、ぜひ試してみてください。あと、会話で大切なことがもう一つ。相手の話を最後まで聞きましょう。これ、実はめちゃくちゃ難しいです。僕も全然できてないんですけど、相手が話し終わるまで口を挟まないことが大切です。相手が話し終わったと確信できるまで、何も言いません。本当に何も言いません。相手が話し続けているときは、それがたとえ10時間続いていたとしても、とにかく待ちましょう。会話しているときに、待つっていうことが、ものすごく重要です。人は相手の話を聞いているときに、自分の意見を言いたくなってしまうんですよね。完全に僕のことなんですけど。でも、あなたもそうですよね。お願いだから、そうだと言ってください。とにかく待ちましょう。日本人と結婚するために大切なこと一つ目は、良い会話をすることです。では、二つ目。二つ目は、日本語をちゃんと勉強することです。いや、当たり前じゃんって言いたくなりますが、僕が特に大事だと思っているのは、敬語ですね。別に完璧な日本語を話す必要は全くありません。でも、敬語は学んでおくべきだと、僕は思います。特に初対面の時ですね。初対面の時、
日本人は敬語で話すことが常識だと思っているので、タメ語で急に話されるとびっくりしてしまいます。もちろん、日本語が第一言語ではない場合、全然仕方がないと思えるんですけど、敬語を話せる人は、それだけで好感度が爆上がりします。特に、アニメで日本語を学んでいる方は、かなり注意が必要です。初対面で、てめえ、とか言ったら終わりですからね。僕が言われたらめっちゃ面白いと思ってしまうんですけど、ほとんどの人は顔が引きつると思います。全部敬語じゃなくても大丈夫です。ちょっとだけでも敬語を話すことができれば、あ、この人敬語もちゃんと話せるんだ、と思えるので、日本語をちゃんと勉強すること、特に敬語を話せるようにすること、これが日本人と結婚するために大切なこと2つ目です。シャーロの日本語ポッドキャスト。3つ目は、文化の違いを理解することです。僕は、これが結婚するための一番の壁になると思っています。文化の違いって、すごく難しいんですよね。押し付けてもいけないし、でも引けない部分もあるじゃないですか。あなたが絶対にこれだけは譲れないというものはありますか？例えば、宗教。僕は特定の宗教を信仰しているわけではないので、無宗教なんですけど、海外だと結構信仰している特定の宗教がありますよね。僕がもし、パートナーから、私が信仰している〇〇教に入ってほしい、と言われたら、ちょっと困ります。言っていいのかわからないですけど、日本人はあまり宗教に関心がない人が多い気がするんですよね。なので、この宗教を一緒に信仰してほしい、と言われても困ってしまいます。そこら辺は、お互いに話し合う必要があると思います。あとは食事の仕方とか、箸の使い方とか、食べ方とか、そういった文化の違いを気にしている人は、あなたの動作をかなり見てると思います。なので、日本人の特徴を真似してみるっていうのもいいかもしれませんね。あとは、日本特有なんですけど、察する文化って知ってますか？察するというのは、推察して理解するという意味なんですけど、日本人は察する文化をすごく大切にしています。実際、大切にしているのかはちょっとわからないんですけど、生まれた時からそういう環境で育ってきているので、多くの日本人が常に察してほしいと思っています。言わなくても理解してほしいってことですね。僕の勝手な印象だと、海外の方は思っていることをストレートに伝える方が多いと思います。僕はそれがすごくいいことだと思っているんですけど、日本人はなかなかそういうことができません。言いたいことはあるけど、相手を傷つけてしまうかもしれない、とか、自分も傷つきたくない、と思っているからです。なので、自分も察してほしい、と思っているし、相手のことも察してあげたい、と思っています。結果的に、お互いが言わなくても、なんとなくお互いが伝えたいことを理解できます。こういう文化に慣れているので、急にストレートに意見を伝えられると、結構びっくりしてしまうかもしれません。でも、言わないとわからないこともたくさんありますよね。とても難しいんですけど、この察する文化を少しでも理解しておくことが大事だと思います。日本人と結婚するために大切なこと3つ目は、文化の違いを理解することです。4つ目は、ルールを守ることです。こんなの当たり前なんですけど、最近は日本へ来る外国の方がとても増えています。観光客以外にも移民とかもそうなんですけど、一部の人たちのマナーの悪さがとても目立っているんですよね。
SNS で結構拡散されたりしてるんですけど、それのせいで外国人に対する印象が、今、かなり悪くなっています。もちろん、僕はいい外国人の方がたくさんいることは知っているんですけど、もともと外国人に対して悪い印象を持っていなかった人でも、外国人ってだけで嫌だと感じてしまうほど、今は印象が悪いです。なので、もしあなたが日本に来たときは、日本のルールを必ず守るようにしましょう。これは先ほど話した文化の話とも似ていますよね。日本には、郷に入っては郷に従え、ということわざがあります。これは、ある土地や集団に入ったならば、その土地の風俗や習慣に従って行動するのが良い、という意味です。良くも悪くも、ルールを守れない外国人がいるおかげで、あなたがきちんとルールを守れる人であれば、それだけでかなり好印象になります。日本人と結婚するために大切なこと4つ目は、ルールを守ることです。はい。以上が僕が思う大切なこと4つですね。他にも、見た目だったり、どんな仕事をしているのか、収入はどれくらいあるのか、あとは体の相性とか、いろんな要素が関係してくると思います。でも、やっぱり一緒にいたいと思えるかどうかが大事ですよね。お互いを認め合える関係性なら、結婚もできると思います。でも、これは僕の意見であって、他の人とは全然違うかもしれません。また、男性と女性でも全然考え方が違うかもしれませんよね。あなたはどう思いますか？はい、今回の話はこれでおしまいです。あなたの意見をぜひコメント欄で聞かせてください。共感できること、共感できないこと、この動画の感想など、あなたの意見をもらえると、僕も新しい発見が生まれます。そして、何よりコメントをいただけることが嬉しいです。できれば日本語でコメントを書いてみましょう。自分の意見を日本語で書くことで、覚えるスピードが圧倒的に違います。間違っても大丈夫です。翻訳機を使っても OK です。ご希望であれば、あなたの日本語を添削します。言語学習はアウトプットがとても大切です。ぜひ、この場を使って、どんどんアウトプットしてください。では、また次回お会いしましょう。最後まで見ていただき、ありがとうございました。